貧乏な教師の娘が、私と死ねると思うか。私の妾になる。資格すらないくせに、余計な口を叩かれて、孔子様をめとれなくなるのを恐れなきゃ。誰がこんな芝居をするものか。誰か無縁使い引きずり出せ。適当に穴を掘って埋めてしまえ。おめでとうございます。いいぞ。お似合いですね。いいぞ。一礼、天地へ。いいぞ。おめでとうございます。二礼、ご両親へ。いいぞ。末永くお幸せに。いいぞ。本当にお似合いだ。三礼、夫婦のちぎり。本当にお似合いだ。おめでとう。おめでとうございます。ええ、本当に幸せ者だ。千春様。あなた。姫様。この地ある障害、決して裏切りません。はっきり見えたか。あなたは一体誰なの？なぜ私を助けたの？お前は青い原千春のただの遊び道具に過ぎない。だが奴は姫様に知られるのを恐れ、お前との関係をな。かといってお前を他の男に渡すのも惜しかった。だからわざとお前を騙し、死に追いやったのだ。家に帰りたい。家に。君が毒酒を飲んだあの夜、雪村家は、すでに青井原正宗の密命で、皆殺しにされたのだ。私のせいよ。私が人を見る目がなかったから、お父様とお母様を。確かに君のせいだ。なぜ私を助けたの？なぜ私も一緒に行かせてくれなかったの？君の母親には一般の恩があってね。彼女を救うのに浜に合わず、君しか救えなかった。私を、みんな死んだのに。助けて何になるの？なら死ねばいい。母親への恩はもう返した。この先、君が死のうと、私には関係ない。お願いです。お願いします。雪村綾乃は二度とこの世に存在しません。どうか私の顔を描いてください。青い原家を根絶やしにし、破滅させてやります。折れた骨はもうつなぎ合わせた。次は、その顔だ。変装に破限界がある。最も確実な方法は、顔を変えることだ。顔の他にも変えさせてもらう君の声をな。ここも
切開する。ええ。この手術は激痛を伴う。どんな麻酔も、長くは持たない。だから、耐えてみせます。復讐できるのなら、何だって耐えてみせます。雪村綾乃はもう死んだ。新しい名前をつけるといい。今日から、私の名は、雪村楓。今日から、私の名は、雪村楓。相馬様、青い原邸から診察の依頼です。出番だな。メイ殿。わしの頭痛は。治りますか？ただし、長期の療養が必要です。青井原様、近頃は、痛みがひどくて、よろしければ、青井原邸に滞在し、治療していただけませんか？ですが私は妻を深く愛しており、離れば慣れになるのは忍びないのです。それなら簡単なこと、奥様も一緒に屋敷に滞在されればよい。では、お言葉に甘えさせていただきます。おい。若様だぞ、道を開けろ。どけ。青い原千春は女好きですが、遊郭には行きません。一つは、青い原家長男としての名声を守るため、二つ目は、女が自分に恋に落ちて夢中になる姿を楽しむためです。かつての君のように。かつての私のように。青い原千春にとって、狩りの難易度が高く、関係な親密であるほど、興味をそそられるのです。本当に変態だな。だから、当代一の名医である相馬様の美しい妻を征服することほど、彼を興奮させることがないでしょう。まさむね、本当に。お久しぶりですね。千春、本当に、久しぶりね。梅ろ。お嬢さん。貴様。正宗。早く両親のもとへ行け。お嬢さん、我が青い原邸へようこそ。本当に無礼な女ですね。青い原邸に来ておきながら、若様に挨拶もしないとは。本当ですよ。若様お気になさらず、あの方は、名医である相馬様の愛妻です。王旦那様が、わざわざお招きしたお客様です。普段はあまり外出されず、相馬様の寵愛も深いため、おそらく、見知らぬ男を避けており、あのような態度になったのでしょう。これほど美しく、気品に溢れた女性が、
すでに結婚していたとは。しかもメイの妻か。千春、正宗、地獄への道は、今、この瞬間から始まるわ。その手は聞きませんね。青い原千春は、今日あなたに会ったのに、何の動きもないなんて。青い原千春は新婚3ヶ月。ましてや、青い原邸の若さまで、天皇陛下が選んだ皇子の夫。その程度の自制心はあるはずです。だから、お芝居をしましょう。表裏のある男の、自制心を失わせて、物語を、もっと早く進めるために。刺激するんですか？次は、あなたが付き合ってちょうだい。あなた。奥様のおっしゃる通りに。ここは彼女と青い原相馬の離れだ。どうして私はここへ？もう仕訳ありません、若様。あなた。彼女だ。メイの妻だ。下がれ、は。あなた、ここではダメ。誰かに見られたら。奥様。失礼しました。構いません。むしろ、私が手を出したようなもの、天下に名高伊相馬様に。問題ありません。私は医者ですから。青い原千春。これで、あなたは忘れられないはず、私のこの顔。あなた。どうしたのあなた。どうして俺は、人妻に、これほど強い欲望を抱くんだ。あなた、どうしたの？あの女、絶対に手に入れてみせる。父の持病は、青井原様、よろしくお願いします。医者の務めです。
ご苦労だったね。青い原夫人。昨夜の窓辺での青い原夫人。美しかったです。青い原若様、これはどういう意味ですか？青い原夫人。よろしければ私の屋敷へ、ゆっくりお話ししましょう。そうだ。今の奴は何に見える？まるで、罠に落ちたとも知らずにいる、犬みたいじゃないか。青い原若様、一体どういうおつもりですか？青い原夫人、ご安心を。私は決して昨夜見たことを他人にはなしたりしませんよ。ただまさか、世間で噂される、礼儀正しい名医、相馬様が、床であんなに乱暴だとはね。あなたが不憫でなりませんよ。夫は私にとても優しいです。青い原若様、も礼儀をわきまえ、夫の名誉を傷つけないでください。それに、お忘れなく、お父上の頭の病には、夫の治療が必要なことを。失礼します。どうして？薬を持ったの？この人生で、全くなびかない女は、初めて見た。だがその方が、もっと興味が湧くよ。杯の合図です。若様。そろそろ姫様に芝居を見てもらおうか。姫様、ご注文された新しい装飾品が届きました。青い原千春、あなたの頼みは、姫様の寵愛だけよ。もし姫様に裏切りがバレたら。青い原千春！青い原千春、あんたは絶対死ぬ！青い原千春！にお。みよ。どいて。
見てやるわ。誰が私の男を誘惑してるか。どこ？ミオ、誰を探してるんだ？黙って。一緒にいた、あの女はどこ？ミオ、ここには誰もいないよ。私の君への思いに嘘、偽りはない。もし信じてくれないなら、私は。やめて！あなた、大丈夫？怪我してない？ごめんなさい。疑って悪かったわ。ミオ、信じてくれたならいいんだ。信じるわ。あなたの言うことなら何でも。女というものは、恋愛において、いつも愚かな生き物だ。ミオ、お前も例外ではない。あなた、私が悪かったわ。もう怒らないで。さあ、新しく届いた装飾品を見に行きましょう。綺麗でしょ？知らせがあって助かった。影森、姫様が帰られたら、別途家連れて行け。まさか青い原千春のそばにあんな腕の立つ声がいたとは。彼がいなければ、今日のことは成功していたわ。青い原千春が難を逃れたのは、間違いなく誰かが事前に知らせたんだ。愚か者め、また下劣な真似をして、私が早く気づいて使いを送らなければ、姫様にバレていたぞ。父上、私はただ女が欲しかっただけです。本当に分かっているのか。姫様を怒らせたらどうなるかを。姫様を目合わせたのは、お前が青い原家にさらなる栄誉をもたらすためだ。決して一族を破滅させるためではないぞ。はい、父上。私が間違っておりました。親不幸をお許しください。どうかお怒りをお鎮めください。お体に触ります。忘れるな。姫様がこの青い原邸に住んでおられるのは、父である私の朝廷での地位があってこそだ。今夜は姫様によく仕えろ。姫様に辛い思いをさせるな。承知いたしました。青い原千春、表向きは従順ですが、実際はただの狂人です。姫様の目の前でさえ好き勝手やってますから、父親の言うことすら聞きませんね。青い原千春は、プライドが高いわ。上昇の父親が説教すればするほど、彼はあえて危険を冒して、父親の意見に挑むのよ。それなら、次の舞台を用意しないとな。千春、怒らないで。これを送ってきた人がいて、それで疑ってしまったの。誰かが俺を狙っている。青い原邸が目当てか。それとも俺か？千春。宮中からお菓子を持ってきたの、食べてみて。ああ。さあ。君からするその香り。名医の奥様からいただいた香油よ。今夜、お風呂を貸してあげたから、お礼としてわざわざ作ってくれたの。すごくいい香りでしょ？見よう。見よう。この安眠香は、やはりよく効くな。美人さ、今行くぞ。
あなた。来てくれたのね。ちょうどよかったわ。頭が少し痛いの。揉んでくれない？肩も、少し凝ってるの。誰なの？私の夫じゃないわ。青い原千春。いっそこの池で死ねばいいわ。いっそこの池で死んでしまえ。君の手を汚すことはない。こんな死に方では、奴には楽すぎる。奥さん、私です。青い原若様。あなた、私には夫がいます。なぜ何度も付きまとうのですか？青い原夫人、失礼しました。公主の夫になるのは法医ではありません。でも、あなたに出会ってから初めて知りました。愛とは何かを、青い原夫人。私の言葉はすべて、心の底からのものです。青い原夫人。女というものは、そういうものだ。世間の非難を浴びてでも愛を貫けば、その心情を、貴重だと感じるのだ。今や。ミオ様はすでに知っている。お前の本性を。今度こそ。逃げられないわよ。今日の青い原邸は、大騒ぎでしょうね。わからないのは、桜宮美代様が離縁するか、それとも公主の夫が急死するかどうかだ。どうした？どうしてなの？昨夜葉野良猫が奥様の入浴を邪魔しました。
桜宮美代様からのお詫びの品です。些細な出来事ですが、桜宮美代様は奥様に頼むようと、異名に関わるゆえ。私の口を封じるなんて。桜宮美代様なのに、怒るべきでしょう。あの男を殺して、見かけ倒しの、あの偽善者を怒りを晴らすべきよ。なぜこうなるの？もしかして我々は見ようとしていたのかもしれない。桜宮美代様の、青い原千春への気持ちを。つまり、桜宮美代様も、青い原千春を深く愛していると？男は恋に溺れても抜け出せるが、女が恋に溺れると抜け出せないものだ。それに、君はこの屋敷の企画の妻だからな。尊い公主であっても、深く愛してしまえば、普通の女と同じ。大使信のね、夫の裏切りという苦しみを。でもなぜ？この世は女ばかりが苦しむの？青い原夫人。何か忘れ物でも、よく室に落としたのでは？何を忘れたと？青い原千春、皇子様がどうしても、あなたを殺さないなら、私がやるしか。あなた。皇子様。青い原夫人。これは？麗沢の草木が少ないから、今日はわざわざ選んできたの。珍しい花木をね。桃子、早く飾り付けて。はい、皇子様。ついてきて。はい。私は、皇子様と皇子の夫のお邪魔はしません。急がないで、私にはまだ内緒話があるのよ。私は。青い原夫人、どうしたの？青い原夫人。驚かせないでよ。驚かせないで、青い原夫人。青い原夫人。妻は体が弱く、生まれつきなのです。数日休めば良くなります。青い原夫人がここへ来て。半月余りになるけど、とても虚弱には見えなかったわ。彼女のあの様子。私が幼い頃に牛乳を飲んで体に合わなかった時みたい。でも今日の屋敷はいつもと同じよね。紅バラ。紅バラだ。紅バラと会わずに、あそこまで苦しむなんて。私も初めて見たわ、ああなる人を。いや、彼女が初めてではない。綾乃。何を持ってきたか見てごらん。
来ないで。これは異国から献上された紅バラだよ。とても珍しいんだ。綾乃！こんな珍しい少女が、なぜまた、私のそばに現れるんだ。まさか。しまった。まずいわ。それは知っているの。私が紅バラに弱いこと、ひどい時には命に関わることも。顔立ちや、声、体型まで変えたのに。ここでボロが出るとは。青い原邸には今まで紅バラはなかった。私の油断だったわ。構わない。私が解決しよう。あ、もう仕訳ありません。青い原若様。どうしたのだ？青い原若様に隠し立てはいたしません。私はミオ様が屋敷に持ち込まれた紅バラに弱いのです。お前もこの紅バラに弱いのか？我々名医の里の者はこの紅バラに皆弱いのです。どういうことだ？実は、名医の里の薬は世に出す前に里の者たちが自ら試すのです。あいにく、若様が世に出す前に支度した薬に欠陥がありまして、私や妻の症状はその時に発症したものなのです。妻は試した量が多いので、当然症状も重くなるのです。だが相馬様は、青い原夫人は幼い頃から体が弱かったと。若様が失敗した薬のせいで妻がこんな姿になったなんてとても言えませんよ。もう痒くてたまりません。青い原若様、若様のところで薬を処方してもらいますので、これで失礼します。私の気のせいか。これで安心できるだろう。信じぬ。私は誰も信じぬ。ご主人様、調査はどうなった？調べましたが、以前には確かに聞いたことがあります。相馬様が妻をめとったなど。これまで確かに聞いたことがありません。相馬様が妻をめとられたとは。奥様は多く試した分、症状が重いのも当然だ。彼女の症状には合理的な説明がついたが、私は誰も信じない。ではその雪村楓という女は、いつ奴のそばに現れたんだ？およそ3ヶ月前のことです。3ヶ月前。3ヶ月前、突然現れた名医の葵、原相馬のそばに、しかも紅バラのアレルギー持ちだ。お前、彼女はもしかして、どうしてこんなに胸騒ぎがするの？相馬。相馬、私、怖い。何が怖いんだ？私。この中に死体がなければ、青い原邸にいる雪村楓は、雪村綾乃ということになる。掘り起こせ。
私、青井原千春が怖いの。若様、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 青井原千春が人を連れて、青井原千春が人を連れて、無縁使い向かいました。青井原千春が人を連れて、無縁使いへ向かいました。ありました。何？はかはからじゃないのか？死体があるのか？はい。女の死体です。よろしければ、若様も降りてご確認ください。ええ。お前たちから見て、これは雪村綾乃か？それは、もう数ヶ月も経っていて、腐りきっているので、誰だか判別できません。しかし着物や体格からして、あの晩の綾乃さんとそっくりです。若様、ご安心を、雪村帝の者はとっくに死に絶えました。死体を盗みに来る者なんて、いるはずありません。雪村帝の件は、旦那様が自ら人を送り手を下したのですよ。父上が自ら手を下したのだ。確実だろう。どうやら、雪村楓はただの雪村楓か。私の考えすみだったな。まさか予測していたなんて。青井原千春が母を暴くことを、事前に探しておいた。古事記の女の死体とすり替えていたなんて。私はたださい大の悪意を持って、青い原家不死を推測しただけだ。まさか、本当に当たるとはな。あの青井原千春、本当に血も涙もない男ですね。いくらなんでも、お二人は幼馴染だったじゃありませんか。それに本気で。そうだ。たとえ今回彼が、墓の遺体を雪村綾乃だと信じたとしても、私は絶対に、あいつを生かしてはおけない。確信したからには、彼女がただの雪村楓だと、これで安心して、あの美人を罠にはめられる。できれば、私と桜宮美代がね、この寝台の上がいい。前回風呂場で思いを伝えたとき、彼女の心は揺れたが、それでもまだ、私に心を許してくれない。どうすれば彼女を従わせられるか。若様、旦那様が広間でお呼びです。そうだ。今私が言ったこと、全部覚えたか？はい。息子は全部覚えました。ならいい。父上、どうしたのですか父上。誰か、早くメイを呼べ。きっとそうまだ。あいつが父上を。お前。誰か！青井原様。青井原相馬を。捕らえろ！はい。青井原様、父はあなたを厚遇したのに、なぜ彼を害した？青井原若様、どういう意味ですか？旦那様は長年ずっと健康だったのに、名医であるあなたの薬を飲んで、なぜ血を吐いて倒れた？お前が父を殺したんだ！お前が父を殺したんだな！ふざけるな！うちの若様が誰かを毒殺しようとして、お前らなんかにバレるかよ。どけ！来いよ、俺が恐れるとでも。青井原若様、武力に訴える必要はありません。どうこういたしましょう。楓、恐れることはない。私が言った後は、颯太を君に任せる。楓、君のチャンスだ。
青い原夫人、お前の夫が、上将を謀殺した。証拠は揃っている。遺体を引き取る準備でもしておくんだな。うちの若様は若い頃、たくさん苦労したんだ。体が弱くて、無茶はできないんだ。俺たちは早く、本当の毒殺犯を見つけて、早く若様の身の潔白を証明しないと。青い原正宗に毒を持った犯人は知っているわ。若様、どうして旦那様に。黙れ。父上は幼い頃から私に教えた。大成するには手段を選ぶなと。そうしてこそ、手に入れられるのだ。自分の欲しいものを。も父上が見たら、自分の教えによって今の私になったことを、きっと誇りに思うだろう。心配するな。父上は青い原邸の要だ。私はただ、少し毒を持っただけだ。数日眠らせるためにな。命に別状はない。ですが旦那様への毒と、一体相馬の妻に何の関係があるのですか？愚か者め！夫が捕まり、今残っているのは、頼りない薬坊主だけだ。彼女はか弱い女で、頼るものもなく不安で怯えている。きっと私を頼ってくるはずだ。本当に会いに行く気ですか？追い原千春、青い原千春のゲス野郎は、前からあなたを狙ってました。今ここで言ったら、虎の穴にはいるようなものです。彼は私を追い詰めているの。こうするしか、若様を救い出せないわ。私にとって、三沢など安いものよ。若様の命が、一番大切なの。青い原若様。青い原夫人、なぜこんな深夜に、そんなに着飾って？あなたの心には、夫しかいないのでは？なぜそのような姿で、自ら体を差し出しに？青い原若様、お願いです。夫を見逃してください。望むものなら何でも差し上げます。最初からそうすればよかったのだ。どれほど意地を張ろうと、どれほど気高くあろうと。ひれ伏すべきなのだ。私の足元にな。ダメです。私には夫がいて、あなたは公主の夫です。私のものになるのなら、夫、お見逃してやってもいいぞ。いや！わかっているさ。お前も私に気があるんだろ。じゃなきゃわざわざ化粧してまで会いに来ない。わかりました。もし、夫の罪を晴らしてくださるなら、私は、青い原若様の思いを受け入れ、ミオ様と夫には内緒で、あなたの女になります。素直でよろしい。青い原夫人。青い原若様。どうした？後悔したか？
私は、夫以外の殿方とは肌を合わせたことがなくて、青い腹若様、お酒を少し飲んで勇気を出しても？なぜ酒を持ってきたかと思えば、なるほど。準備万端できた、みだらな女だな。楓、君を愛してはいるが、互いに家庭がある身だ。この酒は、私たち二人の別れの杯にしよう。綾乃、この毒酒を、私たち夫婦のちぎりの杯にしよう。来世でも、また夫婦になろう。私、青い腹若様のご厚情に感謝いたします。青い原夫人、ご存じないでしょうが、私がこの瞬間をどれほど待っていたか。もちろん存じております。なぜ急に眠ってしまったんだ。美しい人、泣かないで。約束しただろう。夫を助けると。これは私と綾乃の。永遠の嘆き歌。お前、来るな。千春。綾乃よ。私がわからないの？もう死んだはずだろう。とっくに泥の中で腐っただろう。そうよ。私はもう死んだわ。ここで一緒に死ぬと約束したのに、どうして来なかったの？どうして、私を騙し、裏切った。でもいいの、千春。まだ愛してるわ。さあ、このお酒を飲んで、あなたのために用意したの。おとなしく、地獄へ来てちょうだい。嫌だ。飲んで。飲みなさい。飲んで。道連れはごめんだ。死にたくない。死ぬのは嫌だ。お前たちは誰だ？長花。お前ら、誰だ？翔太、忘れたの？彼女たちも私と同じ。あなたに愛された人よ。江原姉妹が死んだ時、20歳だった。加藤家の妹が死んだ時は18歳。鈴木家の妹が死んだ時は16歳。彼女たちも私と同じよ。そうだ。他の姉妹たちもあなたに会いたがってるわ。彼女たち、今こっちに向かっているわ。この不死だらな女どもが、お前らが俺を誘惑したんだろう。うっせろ。俺に近寄るな。あなたが昔から私たちを軽蔑していたのは知っているわ。私たちを一人ずつおもちゃのように扱って。悪事を働いたとき、こんな日が来ると想像した？今夜、あなたは必ず死なわ。あなたが最も見下していた女たちの手によってね。
そうよ。雪村楓は、雪村綾乃なの。と、永遠の嘆き歌よ。そうた、見つけてくれてありがとう。あの被害者の姉妹たちを、私と一緒に芝居をしてくれて。権力を持つ者たちは、人を虫けらのように扱う。でも虫けらにも、恨みがあり、一矢報いたいと思うものだ。この世にどうして、あんな悪毒な人間が、あなたを従わせるために、実の父親にまで手を下すなんて。普通の人間にはできないことだけど、奴は、獣にも劣る。青い原千春だからね。でも今、若様は不在です。今日の夜更けに、千春のところへ行くわ。今夜？でも今夜はミオ様が宮殿で陛下につきそうから、今行くのは。ミオ様が不在で、政宗が倒れた。まさにこれこそ、奴がふんぞり返って、悪事を働くのに絶好の時でしょ。奴は私が来ると見越して、周りの者を遠ざけ、護衛もすべて追い払うはず。その時こそが、私たちの手を下す好機よ。てっきり殺すのかと。なぜ生かしておくのですか？生かしておく方が、価値があるの。今、奴は狂い。まさに生き地獄よ。第二に。青い原政宗の一人息子が狂ったとなれば、誰が治せると思う？もちろん、私たちの名医、相馬様よ。青い原若様は極度の恐怖と、それに加え、凶楽寺の過度な窒息により、今の心神喪失に至ったのです。何か治す方法はないのか？千春は私の一人息子なのだ。全力で治療に当たります。そうすればわずかですが、回復の可能性はあります。相馬！バカな。危険な真似はするなと言ったはずだ。君の低層や命をかけてまで私を救う必要はない。そうだと恥前に相談していました。この状況を打破するには、これが一番早くて、一番効果的な方法だったんです。時間をかければ済むことなのに、なぜそんな極端な方法を選んだ？少しでも、手違いがあれば、二人とも破滅していたんだぞ。相馬。自分の体がどんな状態か分かっているでしょう。私が危険を冒さなければ、青い原千春がどんな汚い手を使ってくるか、あなたに耐えられたの？あなたが牢の中で死ぬのを黙って見ていろというの？私たちはただの偶然の出会いだ。私の生死などどうでもいい。綾乃さんには、何の関係もないことだ。あるわ。相馬。私にとってあなたは、とても大切な人よ。私の命を救って、やり直す機会をくれた。あなたがいなければ、私はとっくに死んでいた。あなたが死ぬのを黙って見ていられるわけないでしょ。若様。
うちの姫様が旦那様のことで大変心を痛めており、夫人にそばにいてほしいと。案内をお願い。来てくれたのね。姫様。知ってる？オットが病気になってから本当に心が痛むの。姫様、ご安心ください。青原夫人。おっと、こんな目に遭わせたのはあなたね。姫様、そのお言葉は、冗談のつもりですか？青原夫人、私たちの間に芝居は不要よ。オットが倒れたあの夜、ここへ来たわね。その通りです。確かに来ました。あなたにとって優しくて甘いオットでしょうけど、私にとっては、あんな男、犬畜生にも劣るクズです。あなた、命を残してやっただけでも慈悲を与えた方です。無礼な。無礼で何が悪いんですか？あなた、桜みやみよ。姫だからなんだって言うの。あの男はあなたに隠れて浮気してたじゃない。あなたの顔に泥を塗ったのよ。私たちのような女の命を踏みにじったじゃない。もう一度やり直せるとしても、1000回でも万回でも、毎回この命と引き換えにしてでも、無念の死を遂げた女たちに代わって、あいつにツケを払わせる。青い原千春なんか、死んで当然よ。姫様はあんなに千春に夢中だ。今回は逃げきれないだろう。いっそ私がすべての罪を被ってしまおう。そうすれば相馬たちも、すべて私が一人でやったことです。おっと、私と千春のかこのことも何も知りません。私が騙していたんです。私がやったこと、責任を取ります。雪村楓。姫様、見るなりやくなり、お好きにどうぞ。ですが、言っておきます。たとえ何千万回やり直せても、私は同じように、あなたの夫を始末します。あなた。姫様、お静まりください。面白い。実に面白いわ。楓、生まれてこの方、初めてよ。あなたみたいな女に会うのは、あなたも他の人たちと同じで、私が、千春に夢中だと思ってるの？姫様、どういう意味ですか？認めるわ。最初は千春に、少しは惹かれたかもしれない。何しろあの容姿だからね。確かに悪くないわ。でも、彼があなたに気があると知ってから、私にとって彼は、男性と、何の変わりもないわ。彼に気がないなら、なぜ？ある高は爪を隠すためよ。今、朝廷は波乱含みで、父上は私を寵愛し、近づいて、私をこう大女にしようとしているように見せてる。
でも本当は、私を、王子たちの当て馬にしたいのよ。父上の操り人形にはなりたくない。だからわざと恋に溺れるバカな姫を演じてるの。私が惨めな姿を見せれば、誰も私に注目しないからね。女でも、こんな生き方ができるのですね。私は姫よ。天下のいい男は私が自由に選べるの。たかが千春ごときで殺し合ったり死ぬの生きるのと騒がないわ。千春は姫様を踏み台にするつもりが、まさか、自分こそが姫様の道具だったとはね。散々女をもてあそんできたあなたが、まさか、女の、道具や男娼にされるなんて。違うわ。もてあそばれたのは、二人の女に、よ、そうでしょ？ええ。姫様のおっしゃる通りです。私も大したものです。楓、あなたには、まだどんな秘密があるの？もしかしたら、私が力になれるかもしれないわ。私の正体と、相馬との計画。彼女は協力してくれる？青い原邸を滅ぼせるかしら？私は、私にはもう秘密はありません。ありがとうございます。私の言葉だけで、政宗を倒すことはできません。復讐するには自分を頼るしかありません。もしかしたら、彼らもいるかもしれません。構わないわ。私にはわからないけれど、なぜあなたが青い原邸に残るのか。でもこの桜宮美代は、あなたと友達になりたいの。私はずっと青い原邸にいるから、助けが必要な時は、私を訪ねてきて。感謝いたします、桜宮美代様。若様の病状はまだ良くならないのか？はい。他の医者は何と？他の医者によりますと、若様の病は治る見込みはないと。ならば、あの名医の青い原相馬に頼るしかないな。お前が行って、家柄が清白で、器量の良い女を数人見繕ってこい。この青い原政宗はまだ若い。あと次食らいつくれるはずだ。はい。あの時の子がまだ生きていれば、大きく。もしあの子が生きていれば、後継ぎに困ることはなかったのに。若様、行きましょう。千年雪人参を探しに。あの雪人参ならきっと。そうた。私の執念は分かっているだろう。青い原邸を離れるつもりはない。若様、若様。私にはもう時間がない。急がないとな。そうた、何をしてるんだ。政宗様、若様が大事なものをなくされて、今、使用人たちと探しているんです。大事なものだと？若様が生まれた時から持っているもので。
はい、それです。みずほ。わざわざ善光寺で、お前とこにも止めたお守りだ。あなた、ありがとう。願いも込めてあるんだ。見てごらん。みずほと我が子がずっと健康で。正宗、私の人生で一番正しかったのは、父上に頼んで、倒れたあなたを助けたことよ。これは私がみずほに送ったお守り。正宗様。まさか、この相馬は私の子なのか。そなたは本当に。青井原様。お顔の色が優れないようです。私が、脈を見ましょうか。いや、結構だ。青井原様、感謝します。これを見つけていただき。聞けば、そうたのはなしでは、その品は、そなたにとって大切なものだとか。師匠が言うには、私を拾ったとき、私のそばで死んでいて、私のおくるみの中に、このお守りが入っていたと。もしかしたら、これは父が、私に残した唯一の品かもしれません。そう思いませんか、青井原様。旦那様。青井原様が言うには、驚きすぎただけで、薬を数回飲めば治ると。師匠が言うには、私を拾ったとき、私のそばで死んでいて。彼はどうやら、自分の老いたちについて何も知らないようだ。松之助、私と相馬は、顔立ちが似ておるか。今の相馬様を思い返しますと、確かに旦那様の面影があります。年齢も品も合致している。もしかして、本当に私と瑞穂の子なのか。もし相馬様が本当に旦那様のご子息なら、あと次の心配は無用になりますね。いや、青井原家の血脈に関わることだ。しっかりと調べねばならん。すぐめ井の里へ使いをやれ。いや、お前が直接行け。相馬の老いたちをすべて洗いざらい調べるのだ。はっ。あと次がいない時に都合よく実の息子が現れるとは。この世にこれほどの偶然があるだろうか。いや、むしろ、誰かが裏で何か企んでいると考えるべきだ。私たちは所詮赤の他人です。私の生死などどうでもいい。その席、ひどくなってるじゃない。綾野様には無関係です。あと数日したら、青い原邸から離れなさい。何
ですって。復讐もまだなのに、青い原邸を離れるつもりはないわ。目的はもう達成したはずです。青い原千春はすでに正気を失っている。私は彼を治さない。彼は一生みんなから軽蔑されることになる。それだけで済むはずがないわ。千春は私を死へと追いやった。でも、青い原正宗は、私の雪村家を皆殺しにしたのよ。この青い原邸は、金銀財宝で溢れ返っているけれど、誰が知っているの？これがどれだけの罪なき人々の血と肉で築き上げられたものかを。それとも、相馬、おじけづいたの？逃げるの？おとなしく、この青い原邸の賓客になるつもり。そうね。私たちはもともと墓の他人。あなたが私を助ける義理はないわ。でも私は、必ずこの手で暴いてみせる。この青い原邸の化けの皮を、青い原正宗には同然の報いを受けさせるわ。そうまあ。あなたがいなくても、この道は私一人で進んでいくわ。若様、なぜか彼女にはなさないのですか？わかっているだろう。青い原正宗は青い原千春とは違う。彼は狡猾で、さらに手強い。すでにことは動き出している。お前も私も巻き込まれているんだ。彼女をこれ以上ここに置いてはおけない。旦那様、お調べしたところ、青い原相馬は、確かに23年前、青い原望が、畑原村近くの無縁塚で拾った子です。やはりな、私と水尾が愛を育んだ場所。それが畑原村だ。その子一人だけだったのか。青い原望が拾った時、その横には、死後時間が経った女性の遺体があり、おくるみの中の唯一の品が、あのお守りだったのです。女性の遺体か。続けろ。その後、青い原相馬は、青い原望の後を継ぎ、名医の里で育ちました。今年、青い原望が亡くなるまで、青い原相馬は、弟子のは住壮太や、妻と共に成形兵はひり、診療所を開きました。まさか全く、実の父を話そうとしないとは。調べによりますと、青い原相馬は、青い原望を父としたい。非常に深い絆で結ばれていました。彼は、本当に一度も考えなかったようです。自身の出生を調べることを。青い原正宗の息子、他人には和田さん。たとえ相手が死人でもだ。では、私が、手配しましょうか。一族に迎える儀式を。いや、青い原家の脈。青い原家長男の座を、そう簡単に渡すわけにはいかん。では、旦那様は。私は、血の鑑定で確かめる。綾野様には関係ない。青い原相馬、あなたがいなくても、この道は一人である。いていける。何するの？そうだ！来て。若様！
早く逃げろと言ったのに。なぜ聞かなかった？相馬、脅かさないでよ。座って、見せて。若様、ご無事ですか？言っただろう。奴らの目的は、俺の命じゃないと。物さえ手に入れれば、勝手に去ると。旦那様、この地は私が直接取ってきたものです。私が行った時、あの夫婦はまだ床についておりました。私の首にかけて保証いたします。この地に細工をする暇など全くありません。よくやった。長男様のご発見、おめでとうございます。天は我が青い原家を助けた。あの名医の青い原相馬は、まさしくこの青い原、吉間の息子だ。明日こそ彼にな乗り出よう。彼女は適当な口実をつけて外へ出しました。今日中に送り出した方がいい。青い原様。長男様、お帰りなさいませ。これは一体。罠子よ、辛い思いをさせたな。私はお前の本当の父親だ。25年前、私はお前の母上の家の前で倒れ、幸いにも母上と瑞穂の父に助けられた。その後私たちは惹かれ合い、婚約した。やがて瑞穂の父が亡くなり、母上はお前を身ごもった。だが私は家居で上京せねばならず、お前と母上の明るい未来のために。やむを得ず、母上お村の者に託したのだ。恨んでやる。死ぬほど恨んでやる。家女に受かり、人を信玄村へやって母上を迎えに行かせたが、その時すでに信玄村は盗賊に皆殺しにされ、母上も行方不明だった。私のせいだ。私が母上を不幸にした。あんなところに一人の越すべきではなかった。今や弟は正気を失った。だが天の恵みか、お前が私の元へ戻ってきてくれた。相馬。父としてもう二度と外をさすらい、人に虐げられさせはしない。今日から、お前は我が青い原邸の最も尊き長男様だ。あなたが青い原正宗の息子だったなんて。話があるなら、ここで言えばいい。青い原相馬、私を利用したのね。私を利用して、邪魔な青い原千春を消し、青い原家には入り込んで青い原邸の唯一の若様になるために。なぜ説明しないの？だから助けてくれたのね。
だから青井原千春に、捕まっても黙ってたのね。だからこの2日間、私にはなれろと言い続けてたのね。あなたは隠れて、漁夫の利を得たかっただけ。その通りよだ。君を利用した。手を下したのは君だ。おかげで私は手を汚さずに、青井原家長南に戻れる。二次元になって、青井原家長南に戻れるからな。恥知らず。忘れるな。お前の命を救ったのは俺だ。話して。その顔も、俺が与えたものだ。俺はお前を利用したが、復讐も果たしてやった。一石二鳥だろう。何が不満なんだ。彼らとは違うと思ってたのに。青井原相馬。どうしてあなたまであんな人たちになりたいの？俺を買いかぶりすぎだ。俺だってただの上を目指したい。普通の男に過ぎない。俺はこう思っていた。お前が取り戻してくれた青井原家長男の身分と引き換えに金をいくらか渡して円満に別れようと。私が欲しいのはそんなものじゃない。そこまでわからずやならば、永遠に黙ってもらうしかないな。そうまよ。お前の妻だが、しばらく見かけないな。出てきて長いですから、名医の里へ帰りたいと、先に送り返しました。田舎育ちの女だ。京都になれないのも、無理はない。旦那様、代理長の藤原大臣が長男様に屋敷に来て、重病の母親を診察してほしいと。よし、早く行け。では行ってまいります。旦那様、長男様が青井原家に戻られてから各方面の権力者たちの旦那様への態度がさらに親密になりましたね。藤原大臣のような中心でさえ、身分を下げてまで、屋敷までお見えになるのですから。名医の息子を見つけた甲斐があったな。松之助。はあ。少しずつ権限を与えて、あいつにも教えろ。我が青井原家のことを。はあ。ここはどこ？永遠に黙ってもらうしかない。ということは、私を殺す気じゃなかったんだ。永遠の嘆き歌。青井原夫人、若様から名医の里へ向かえと、この道をまっすぐ進めば着きます。名医の里に。この包みには5000両の銀票があります。若様は名医の里の者が一生あなたをお守りすると、もしくはこの銀票を持って別の場所で新しい生活を始めてもいいと。それでは失礼します。その通りだ。君を利用したんだ。手を下したのは君だ。おかげで私は無傷で。青井原家長南に戻れた。買いかぶりすぎだよ。私だってただの高みに立ちたい。普通の人間だ。違う。彼じゃない。わざと私を遠ざけてるんだ。
何か事情があるはず。彼を探さなきゃ。メイの里へ彼女を送り届けた者が戻りました。ご安心を。メイの里は、我々の息がかかっています。彼女のこれからの人生は安泰でしょう。私を一生、突き放せると思わないで。あの日、私は、怒りで頭が真っ白になって、軽率だったわ。事情があるんでしょう。違う？考えすぎだ。事情などない。回復したら、すぐに出て行け。事情がないなら、いっそ私を殺して憂いを立てばいい。5000両を渡してまで、何度も逃がそうとはしないはず。あの人たちに、送り出された数日間、冷静になれたの。そうま、あなたはそんな人じゃない。私を追い出そうとしないで。一度戻ってこれたなら、二度目も戻ってこれるわ。そうま、信じてる。あなたはあの人たちとは違う。それに、わかってるでしょ？たとえ、本当に私を見捨てたとしても、復讐は続けるわ。青い原家節がこの世に生きている限り、私は心が休まらないの。どんな手を使ってでも、あの人たちを死に追いやる。雪村綾乃、なぜ私に逆らうんだ。私が望むのは、お前が生きてくれることだけだ。やっぱりね。君があの日聞いたのは、物語の氷山の一角に過ぎない。青井原正宗が畑原村を離れるとき、母に約束したんだ。将来試験に受かったら、立派な馬に乗って母を京都に迎えに行くとね。でも実際には、彼は帰る気なんてなかった。母を妻にし、一生涯大切にすると約束しておきながら、京都へ試験に向かうとき、家中の金をすべて持ち去ったんだ。ありえないわ。嘘よ。ははは。近所の人たちからの援助で、冬まで生き延び、たった一人で私を産んだんだ。それでも青い原正宗が迎えに来ると信じていた。坊や、父さんが帰ってきて、このお守りを見たら、お前だとわかるわ。だが母は知らなかった。青い原正宗がとうに母を撃っていたことを。あのクソ女はどこだ！どこだ？クソ女。もっと早く即してくれたわ。試験に受かったら迎えに来るって。その時には私は立派な奥様になるのよ。まだあのヤサオとの夫が助けに来るとでも？知ってるか？その立派な夫が試験で上京する前にお前を撃ったんだよ。どういうこと？あいつはお前の死体を銀に両で撃ったんだよ。死体？知ってるだろ。あの長寿村で若い女の死体を集めてる田中旦那を。嘘よ。ありえないわ。正宗は私を愛してる。そんなことするはずない。うるせえな。
黙れ。いいだろう。死ぬ前に、本当のことを教えてやる。この証文を、よく見ろ。お前の夫が、書いたものだろうが。兄貴、何ごちゃごちゃ言ってんだ。向こうが欲しいのは死体だろう。さっさと殺して、俺たち二人で死体を田中家へ運べば、褒美がもらえるぜ。青原正宗、私を捨てて、騙して、裏切った。決して許さない。恨んでやる。俺の本当の父親は、銀に寮のために、まだ生きていた母を死体として、薄汚い富豪に売り飛ばしたんだ。青原相馬。その後、信玄村の人たちが、俺を5歳まで育ててくれた。だが清家にいる青原正宗は、名門の令嬢をめとるため、自分の過去が暴露されるのを恐れ、手下に山賊のふりをさせ、信玄村を皆殺しにしたんだ。俺はあの日浦山で遊んでいて、よく難を逃れた。そして、名医の葵は、名望みに救われたんだ。彼に医術を教わり、世間にはこう嘘をついた。俺が赤ん坊の頃に、拾われたのだと。もういいわ。だから。初めからなる気がないのね、青原家の。長男なんかに、あなたも私と同じ、深い恨みを背負っているのね。世間は皆、名医の相馬様は、医術が天開地で世に出たのは人々を救うためだという。だが誰も本当の目的を知らない。それは親殺しだ。使用人から聞いたが、お前の妻が戻ったそうだな。なのに義父である私へ挨拶にも来ないとは、私から出向けとでも言うのか。聞かれなくてよかった。ナンナ様、どうやら長男様の奥様にご不満のようですね。ただの田舎女が少し顔が良いだけで、この私、青原正宗の長男に釣り合うはずがない。ましてや、帰郷の途中で数日行方不明だった。あの様子で戻ったのだ。道中で間違いなく、汚されたに違いない。ですが、長男様を拝見する限りお二人は深い絆で結ばれているかと。たかが女一人だ。息子のお天にはさせん。青い原松之助、なんとかして不定の事実を作れ。誰とでも寝るインクだと。わかれば相馬も、愛想をつかすだろう。はい。そうすれば、相馬のために釣り合いの取れた、名家の令嬢を探せる。青い原家も、さらに上を目指せるだろう。青い原夫人、こちらは皇子様が、夫人にお届けするようにとのお貸しです。皇子様が特に温かいうちに召し上がるようにと。皇子様に
お礼を伝えてちょうだい。はい。若様、英国皇帝の老婦人が急に胸が痛いと、すぐに向かってほしいそうです。そうた、急ぐぞ。なんだか、暑いわ。おかしい。こちらは、皇子様が夫人にお届けするようにとのお菓子です。今日は一日、皇子様はお屋敷にいないはず。しまった、上戸だわ。若様、どうしました？なんでもない。ただ急に胸騒になしてな。お嬢ちゃん、いい顔してるじゃねえか。青い原政宗の仕業だ。私を殺す気なの。あんたたち何者？俺たちは優しいお兄ちゃんだよ。自分から横になったぞ。来ないで！今はかなり辛いだろう。どうだい？その手に持ってるものを下ろしたら？ダメだ。もし、青い原政宗に私がまだ処女だと知られたら、彼は絶対に疑う。私と相馬様の関係を。そうしたら、相馬様に迷惑がかかる。うっせろ！近づく奴は誰でも刺し殺してやる。おい。待て。雪村綾乃。若様。若様。待て。逃げるな。待て。逃がさねえぞ。お嬢さん。あれは誰だ？貴婦人様、長男様の奥様です。長馬。逃げろ！どうした？体がすごく熱いな。この様子だと、浄土国やられたようだ。暑い。苦しい。解毒剤を作ってくれ。ダメ。解毒剤はいらないわ。自分が何をしてるか分かってるのか？あの人は私たちを試し続けるわ。私は今、あなたの妻よ。私をあなたの本当の女にして、そうすれば、少しのボロも出ないわ。これで、少しの隙もなくなるわ。
私がやろう。旦那様、我々の者はすべて長男様に役所へ突き出されました。さすが私の息子だ。どんな危機も切り抜けてみせる。長男様からこちらの品も。お守りに血をつけるとは、私への警告というわけか。骨がある。用意には頭を下げん。やはり千春よりも、後継ぎにふさわしい。では雪村楓は。所詮はただの遊び道具だ。相馬が気に入っているなら。今は、この青い原邸には、やはり逸材が潜んでいるようだな。幽殿下、拝謁いたします。表を上げよう。殿下、先ほどの、逸材が潜んでいるという、お言葉の真意は、青い原上昇、私は、この屋敷にあるものが気に入ってな、ぜひとも譲っていただきたい。欲しいのは、一人の女だ。若様、なぜいっそのこと、毒を持って、青い原正宗を殺さないのです。楽に死なせたくないんだ。私は母上と、信玄村の88人の無念を晴らし、真相を世に知らしめ、奴を世間から罵らせたい。だから、見つけ出さねばならない。青い原正宗を法で裁くための証拠。だがもう待ちきれない。そうだ、私たちは名医と、青い原家長男の身分を利用し、長い間計画を練ってきた。いっそのこと、長男様、上昇様が広間でお呼びです。その件ですが、絶対にありえません。楓は私の正妻です。他人に譲るなど。バカなことを。女とは我々男の持ち物のようなもの。大業をなすには、まず捨てることを学べ。青い原正宗。お前はそうやって母上を見捨てたのだな。それに、青い原家の映画に貢献できるなら、それも、青い原家の妻としての誉れだ。お前が承知せずとも、私には他の手がある。彼女を貴人の新書に送る。猶予は3日だけだ。15日に桜宮美代が屋敷を離れ、貴婦人様が青い原家へいらっしゃる。どうしたの？随分と心配そうな顔をして。青い原正宗は人の道に背き、君を桜宮湯に差し出せと、君を守りきれないかもしれない。今すぐここから逃げてくれ。私は行かない。忘れたの？この雪村楓という顔は、この時のためにあるのよ。事態は今、桜宮優が絡んでいる。もはや私たちが考えていたほど単純ではない。そう、まあ。私は守られるだけの女じゃない。あなたの協力者であり、名優よ。3日後、幽殿下がお見えになれば、屋敷の護衛たちはきっと殿下につきっきりになるわ。私が何とか
殿下と青井原正宗を引き止めるわ。あなたとは住そうたは、やるべきことをやって。幽殿下、こちらへ。こちらは愚足の相馬です。世間では名医などと呼ばれております。相馬様のことはかねがね。その医術は神がかり的で、死者をも蘇らせるとか。過分なお言葉です。だが皆が称賛する名医とて、結局は権力のために、へりくだり妻を差し出すのだな。殿下、息子の嫁は、すでに部屋でお待ちしております。では、相馬様からの、贈り物に感謝しよう。松之助、長男さ滅ていけ。幽殿下の今日をそがぬようにな。はあ、行くぞ。若様。やれ。美人、全く恨んでいないのか。私は無知ですが、それでも、人は高みを目指すものだと知っています。夫は私にとても優しかったですが、殿下と比べれば、やはり雲泥の差があります。もし将来、殿下が帝位に就かれたら、私を、貴妃にしていただけますか？いいだろう。私は好きだよ、お前のような。美しくて、野心のある女が。やはり、ミオ様の言う通りね。こういう地位の高い男には、下手に出ちゃダメなのね。殿下。私は、あなたを恨んでいませんが、義父が、いとも簡単に、私をおもちゃのように人に送ったことは、心の中で、少し恨んでいます。これからは、私は殿下のものです。殿下、今日は、私に顔合わせの贈り物をいただけますか？美人は何が欲しいんだ？私は、青井原正宗の命が欲しいです。欲しいんです。青井原正宗の命が。何を考えているんですか？殿下、もちろんわかっていますよ。青井原正宗が殿下の右腕だということは、本気で殺すわけありません。ちょっと脅かしたかっただけです。わかってくれればいい。青井原正宗は我々にとって、まだまだ大いに役立つからな。承知しておりますわ。いい子だ。もしいつか、お前が本当に私のものになったら、当然いくらでも憂さ晴らしできるさ。だが今は、春の夜は短い。本題に入ろうか。事前の調べによると、青井原家の密書などはすべてこの部屋にあるはずだ。外で待機して臨機応変に動け。殿下。その前に、このお酒を飲んでから、楽しむのはいかがでしょう。
美人。この酒を飲んだら、気絶する仕組みになっているのかな。そうだ。やはりな、屋敷に来たの破別の企みがあったからか。相馬。お前は私の息子だ。父親と争うには、まだまだ青いな。雪村楓を利用して、息子の妻の忠誠心を試す気か。青い原殿、あの息子が現れたのは、あまりに不自然だと思いませんか。都合よくあなたの持病を治せる医術を持ち、さらにあなたが、後継ぎがいない時に現れるなんて。あの年の信玄村のことを、本当に何も知らないと思いますか。彼とあなたの出会いは、果たして本当に、天がもたらした偶然でしょうか。私とあなたは、大尿をなすみ、用心するに越したことはありません。たかが女一人だ。素直に差し出すのなら、信じてやろう。だが私の裏で、小細工をするようなら、実の父親であるこの私が、自らの手で葬ってやろう。青い原正宗。相馬はあなたの実の息子よ。彼まで見捨てる気？大量をなす者は、正妻も、実の子も、捨てられるものだ。青い原正宗殿のおっしゃる通りです。ましてや正宗殿はご健勝だ。私の願いな叶った暁には、美しい側室を何人か与えよう。そうすれば、後継ぎがいないと心配することもない。幽殿か、感謝いたします。私の目的を最初から知っていたのか。私が長年、朝廷で無駄に過ごしてきたとでも、お前が来て、息子に何かあれば、そして息子のみに何か起きれば、その時に、お前が実の息子だという素性が暴かれる。だが世の中の偶然なんて、1割が天命だと信じている。残りの9割は、すべて罠だ。愚術の心得があるのか。その通りだ。今まで隠していたのは、一撃必殺のためだ。殺せ。奴らを殺せ。やれ。天皇陛下のお出ましだ。天皇陛下のお出ましだ。お前たち3人、表を上げよ。父上、なぜここに？愚か者め。上昇と結託して、謀反を企てるとは。父上。違います。私ではありません。誰かの罠です。姉上です。無実の罪を着せたのです。証拠がないだと。これを見ろ。これは何だ。青い原夫人、ご存じないでしょうが、私がこの時をどれほど待ったことか。もちろん知ってるわ。千春が言っていたの。彼は、青い原正宗に重用されていて、
もっとも重要なものをすべて彼に隠させていると、それは千春の書斎にあるわ。早く言って。おっと、何度も探った結果、千春の書斎で、これを見つけました。偽の密書、とすり替えておきました。青井原正宗が裏で結託していたのは算定だったのね。あの二人は謀反を企てていたとは。すべての証拠が、ここに。雪村楓、そなたは私の貴人よ。桜宮美代。私と共に、大芝居を打って、罠にはめてみませんか？なぜ私と手を組むの？姫様が言ったからです。私たちは友達だと。だから、あなたを信じます。そして、姫様を信じています。あなたはバーミンの姫だと。父上。この手紙は全て偽物です。姉上が、あの女と結託して、私を陥れようとしています。私を陥れる気です。父上、信じてください。もし私たちが姫様と共にあなたを陥れたのなら、ではなぜ、あなたは私たちが証拠を掴んだと思った途端、口封じしようとしたのですか？何しろ、青井原正宗は、私という唯一の後継ぎさえ、捨てる気でしたからね。真の隠密はすでに青井原邸に潜入しておった。お前と青井原正宗が結託していることも、陳はとうに知っていたのだ。今日まで待ったのは、わずかな望みを持っていたからだ。野心があるだけならともかく、行動を起こさぬ限りは、見て見ぬふりをしてやろうと思っていた。だがお前はどうだ？本当に陳を失望させたぞ。お前たち、最初から知っていたのか。私と青い原正宗の密書を、お前たち、結託して、芝居を打ち、我々を罠にはめたな。算定よ。我々皇室の人間が争い合うのは恥ではないわ。負けてな極めき、認めないことこそ一番見苦しいのよ。誰か。はっ！こやつらを連れて行け。はっ！さっさと歩け！天皇陛下、お助けを。私は関係ありません。すべて終わりました。ははこれでようやく恨みを捨てて。成仏できますね。皆がこの手柄を欲しがらないから、私は得をしたわ。父上は私を、陳国長公主に報じたの。これで奴らがどう争うと、私に果てを出せないわ。長公主様、念願成就おめでとうございます。これからは、実力を隠す必要もありませんね。長公主なんて、本の始まりに過ぎないわ。私の道は、まだまだこれからよ。皇女様、今回参りましたのは、お願いがあるからです。針は打ち終わった。すぐに目を覚ますだろう。久しぶりね。千春。そうよ。雪村楓は、雪村綾乃よ。お前が雪村綾乃。この女、よくも他の女たちと私を陥れたな。父上が許さないぞ。許さない。
青い原若様。よく見てみなさい。自分が今どこにいるかを。私は公子の夫だぞ。父上破上昇だ。死刑にする気か？もちろんそれは。青い原家がもう終わったからよ。ありえない。父親の青い原正宗は、王子と結託し謀反を企て、長年人命を奪ってきた数百件もね、近いうちに、御門に引き出されて斬首されるわ。どうしてこんなことに？それなら、なぜ私を目覚めさせた？綾乃。まだ僕を思っているんだろ？解放してくれたら、約束する。もう浮気はしない。一生お前だけを愛する。私があなたを思ってるって？ただあなたに自分の状況を理解して、惨めに死んで欲しかったの。なんだと？あなたの罪の証拠はすべて代理長に提出したわ。天皇陛下は大激怒よ。すぐにでも、父親と同じように、一緒に、八つ崎の刑を受けるのよ。綾乃。助けてくれ。助けてくれよ。死にたくないんだ。死にたくないだと？あの時の雪村綾乃。そしてお前に殺された女たち。誰が死にたかったと？安心して行きなさい。翔太。綾乃。綾乃。死にたくない綾乃。そうまあ、本当に行くの？復讐を果たした今、師匠の意志に従って、諸国を巡り医療を施すつもりだ。私に何か言うことはないの？これからは綾乃と名乗りなさい。その方が君に合っていい。他には？そうまあ、私も一緒に行きたい。綾乃さんが早く良縁に恵まれ、一生平穏に過ごせるよう祈っている。青い原邸でのキスは、あなたにとって何だったの？状況に迫られた芝居に過ぎない。綾乃さんも本気にしないでほしい。状況に迫られた芝居ね。覚えておくわ。青い原様、大い乗り感謝します。二度と会うことはないでしょう。若様、なぜ一緒にと言わなかったのですか？本当は。私にはもう時間がない。彼女の重荷になるだけだ。若様、ユキですよ。そうだなあ。
彼女のいる場所も、こんな雪景色なのかな。そうかもしれませんね。若様。そうだ、下がってくれ。若様、若様。少し一人になりたいんだ。そうだ。ありがとう、幼い頃から。そばにいてくれて。下がってくれ。残念だな、雪村綾乃。まだ君に伝えていなかったのに、本当はずっと君を愛していたんだ。知ってるよ。わかってますよ。公主様、今回参りましたのは、お願いがあるからです。何事だ。私に一体の兵をお貸しいただけませんか？彼らは私と一緒に極寒の地へ行かせ、千年雪人参を探して、彼の命を救いたいのです。そうま。今回は、私があなたを救う番よ。